水面に咲く白やピンクのス蓮の花、夕方になると眠ったように縮むことから、眠る蓮でス蓮と名付けられたと言われています。三浜町あたわの寺谷総合公園の池では、先月上旬から花が開き始め、直径15センチほどの可憐なス蓮が池を泳ぐ恋とともに彩りを添えています。見ごろは来月初め頃まで続き、訪れる人たちの目を楽しませてくれます。